English Partners イングリッシュパートナーズのせいけかおるです。The Atlantic Ocean の意味は大西洋。彼らは大西洋を横断した。They crossed the Atlantic Ocean. えっとこのレストランからは美しい大西洋を見ることができます。This restaurant offers an amazing view of the Atlantic Ocean. えっと、この太平洋と太西洋のタイの字が違うのは皆さんご存知だったでしょうかえっ、ー、と、私は知らなかったんですけど、太西洋の英語名は a t ラン n t ックオーシャン、つまりアトラスの海ということなんですけれども、福沢幸吉さんが日本語に訳すときにもともと中国語でその海のことを言っていた太西洋という語を借用したそうです。で、ギリシャ神話の神の名を、まあ、日本人なじみがないためヨーロッパ大陸の西側にある大きな海の意味で太西洋と名付けられたそうです。太西洋は大きなヨーロッパの西にある海っていうことです。 The Atlantic Ocean の意味は大西洋。ぜひ使ってみてください。学ばない英会話レッスンって何？English パートナーズで検索。